つも不思議なんですけど、どうやって詳しくお願いします。邪推が過ぎません。追してたんですよ、毎朝立ったまま。一緒に降りられますか？はい、捕ま何それ、どうやって。なるほどね、妙に懐いてるわけだわ。ハク先輩の意外な秘密がですか？まさかないですよ、これ以上はさすがに。